どうも、ブス島です。マーシャルエイジ実況プレイ始めていきたいと思います。いやー、前回ついに黒幕が学園長だということが分かりまして、おそらくこれが最終回になるのではないでしょうかという感じです。以上ね、ミフイちゃんも倒しましたので、とりあえずじゃあ早速行きましょうか。島に戻ってる学園長に会いにな。行きましょう。いやー、不穏すぎるぜ。っていうかシナリオ完全忘れてっからな、もうここまで来ると。なんだ、風が強くなってる。風？違う。風じゃない。木だ。木が流れてるんだ。周り、気が流れている。少しずつだが体内の気が吸い取られている。気は風に乗ってどっかに運ばれているようだ。一体どこへ。真空を活性化させて気の流れを。超人だなこれでもう大丈夫だ、うん、危ない危ない。このままで島の女の子たちが危ない。普通のやつは気のコントロールなんてできやしないからね。そりゃそうだ。もう今日はバスが来ないようだ。朝まで待つか歩いて戻るしかない。だがそんな時間はない。今一刻を争う時だ。どうする。考える。このまま考えててもしょうがない。一旦道場に戻ろう。あ、そうですね。中に入る。おーおーおお。ふう。建物の中は外にいるようはマシのようだ。だがそれも時間の問題だ。ちょっとどうしたらいいんだよ、カノちゃんよ。急に飛び出してどこ行ったのよ。もうこんな時間にバスなんかないよね。バカじゃないの。バカお前だ。気を読んでみろ。わからないのか。何このクロード同士の話何なのこれ。何が起こってるのよ。ボケっとしてねえで気を集中しろ。免許改善ならできるだろうが。できるわよ。本当に失礼なやつね。いや本当超人ですねこいつら。おい、朝までバスは来ないのか。来ないわよ。何を急いでるのよ。よく考えてみろ。俺とお前は少しでも気を扱えるから大丈夫だけど、島にいる他の女の子たちはどうだ。そんなことができると思うか。このまま放っておけばどうなるんだと思うんだ。あ、でもどうするっていうのよ。ちょっと詰まっちゃったよあ、ちょっとアイコンいいっすね。焦ってるのもね。こんなところにいても何も変わらん。だから戻るんだよ。どこに。あー、なんだ、全くうるさいやつだな。俺は考え事してるんだ。少しは静かにしろよ。ふん。人がせっかくいいことを思い出したのに教えてやらないからね。なんだよ、言えよ。学園長に手を出すなって言われてたクラブがあるのよ。何、どこだ。超自然現象研究同好会。要するにおかけん。ふん、匂うな。まあそうっすね。なんか他に戻る方法はないのかよ。ないわ、明日の朝までね。マジかよ。ちょっと考えましょうか。異変、こうしている間にも何の罪のね、女の子たちが。なんか方法があるはずだ。これから何か方法はないのか。オカルト研究会。オカルト研究会。オカルト研究会ね。なんか嫌な感じがするぜ。する。全く偉そうにしてる割には大したことないやつだぜなるほど。見りゃわかるわこれは自分の体活性化させて気が逃げないようにコントロールしている。7つの神域はいつでも完全発動可能だと。さすがに疲れたなと。どうしたらいいんだろう。話せばいいのか。また、何か他に戻る方法はないのかよ。ないわ、明日の朝も同じかい。調べる。あ、ここは関係ねえな。考える。どうしたらいいかね。オカルトに気になるが今考えてる時じゃない。状態も関係ねえな。この辺は総当たりかやっぱり。ちょっともう一回話してみっか。話す。何か、ない。ああ、また同じやつ選んじゃったよ。はい、ということでですね、全然進まなかったんで、ちょっとカットしちゃいましたという感じです。進みましたんで行きたいと思います。あ、そうだ、道場の裏の海にマリンクラブクラブのすげえクラブがあんだな。クルーザーがあるけど、それだ。動かせるのか。あ、動かせるの。少しな。動かすくらいならできる。お前超人だな、マサトよマジかよ。よし、急がなくては。急ぎましょう。外へ出る。私も行くわ。来なくていい。外はもっとひどいんだ。それに足手まといなんだよ。本当に失礼なやつね。ちょっとね、なんだよ、
まだ何かあるのか。今回のことと異変なんか関係あるの？俺が知るかよ。まさしくその通りですね。わかるわけやね。うん。うわぁ、風は強くなる一方だ。一体どこへ向かってるんだ。まあとりあえず移動ですね。もう裏手。おお。いや、つうかすげえ格好だな。本当にこんなもんまであんのかよ。風は対岸に向かっているようだ。対岸？最初の小社会の方じゃないか。すごく大きな木が集まっている。なんだ。まあ移動でしょう。あ、クルーザーが動かすな。ダメか。クルーザーダメだ。甘かった。エンジン機を刺したまま置いてあるはずがない。畜生、どうすりゃいいんだ。周り何かの何隻かのクルーザーがある。だけど動かなければ役に立たない。まあそりゃそうだな。予備のキーも探してみたが見当たらない。クソ、諦めてたまるかよ。何にもないですね。そりゃそうだ。じゃあ考えましょうか。クルーザー動かない。どうすればいいんだ。ひろこ姉さんじゃないですか。どうやらグッドタイミングだったみたいね。いや、車で来たんですか。しかしすげえ格好だな。どうやってここに。何のために来たんだ。何のため。マサトが調べてって言ったことが分かったから教えに来たんじゃない。電話は普通になってるし。結構緊急事態じゃん。分かったってこと。もう分かったことってなんだ。今残ってるクラブを調べたら柔道部とかテニス部以外に変なクラブが残ったのよ。どこだと思う。オカ犬だろ多分。オカルト犬。なんだ知ってたの。でもこれは知らないでしょ。このクラブ実は部員がいないのよ。幽霊部員ばかりで実質な部員はゼロ。ほうほう。名前だけ残ってるクラブなのよ。でもね、なんだクラブの顧問誰だと思う。まあ学園長じゃねえの。学園長よ、ほら。どうやってここに来た。車だけど。そうよ、なぜか学園長命令で電車は普通、道路も閉鎖されてるのよ。まあ私はなんとか切り抜けることができたけど。マサトは戻るの。ああ、だけど車はダメだ。俺は車の運転できないし。ああ、お前どっかの会で車もらっときゃよかったとか言ってなかったか。お前を連れて行くわけにはいかない。どっちにしても車は無理ね。閉鎖道路を2度も突破できないわ。まあ封鎖道路を2度も突破できないわ。そりゃそうだ。あそこにあるクルーザーが動かせるならば。あら、キーならあるわよ。あそこの白いクルーザー、私のだもの。金持ちだな、おい。なんだそりゃ、助かったぜ。じゃあ、行ってくるからキー貸してくれ。一緒に行くわ。お願い、連れてって。それはダメだ。ダメだですね。連れてってダメだ。クルーザー、よいしょ、クラブ構想、岡県、学園長、今残っているのは、向こうにはなるかあるかもしれないのに連れていけないぜと。調べるクルーザー、あの白いクルーザーはひろこのものらしい。どれかわからんな。キーがあれば動くぞと。当然ひろこからもかなりの気が流れ出ている。本当はかなり辛いはずだ。キーを貸してくれ。頼む。なんでダメなのよ。体だるいだろ。え？そんなことないわ。嘘をつくな。お前はわからないかもしれないけど、今この島全ての人間から気力みたいなものが抜かれてるんだ。下手すりゃ死ぬやつも。それならなおさらじゃない。なおさら一緒にいたいわよ、バカーって感じですか。なんだこのシナリオ。ヒロコ悪いな。今の言葉を聞いたら余計連れて行きなくなったよ。分かったわ。でも絶対帰ってくるのよ。約束よ。ヒロコからキーを受け取った。よし、じゃあこれで移動ですね。移動。戻る。あ、外はダメだ。車の中か道場に入ってろ。行ってくる。本当に絶対帰ってくるのよ。絶対だからね。もちろん帰ってくるつもりですよ。なんかあれですね。UI 第三半島。一体何が起こってるんだ。何が。クソ、早くしないと。く、気が集まっているのがビンビン感じるぜ。まさかクルーザーで移動したとか覚えてねえな。まあ確かにショートカットは一気にできますけどね、これだったら。いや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 、すげえ膨大なシナリオでございますね。
あ、夜の学校でございますね。人っ子一人いない。気味が悪いほど静かだ。気は校舎の中に流れ込んでいると。はい、ということでですね、ちょっとこれから先まだ長くなりそうなので、ちょっと動画をここで一回切らせていただきたいと思います。次回がね、多分最終回になるんじゃないかなと思いますので、はい、というわけでそれでは一回切らせていただきます。最後までご視聴ありがとうございました。それでは失礼いたします。ブス島でした。ではでは、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、コメント、高評価をしていただくと今後の励みになります。よろしくお願いいたします。